追い込んで、ここでフォークボールを落としてきました。フォークも140キロ超えてきます。素晴らしいですね。本当に三振取りにいってますもんね。はい。センターフィルダー秋山翔吾。このフォークボール。これ山川から6者連続の三振です。